私のお誕生日の日に、はい、夕方主人が帰ってきたと、はい、で今からお前の誕生日ケーキ買いに行くって言ってね。素敵ですね。素敵。それっきり帰ってこなかった3年。ちょっと待ってください、ね。男女問題研究家の山崎せめこです。本日の恋愛大学のテーマは自然消滅する謎を解き明かす件でお勉強していきたいと思います。本日も恋愛大学助手黒姫ちゃんです。恋愛大学助手の黒姫です。どうぞよろしくお願いいたします、はい、よろしくお願いします、はい、先生今回なんですけれども、はい、もうテーマが自然消滅する人の特徴ということなんですけれども、うんうんうん、そもそも自然消滅する人っていうのは人によるものなんですかね。あると思う。性格もあります。あります、あります。結局フェードアウトってことや、はい、そうですよね、うん、なんかいるよねそういう人。なんか遠距離とかになったらっていうのは結構よく聞く話だなっていうのを思うんですけど、うんうん、結局このいくつかに分かれるんだけど、はい、なんかお互いが意地っ張りで、あ、うん、そう喧嘩した後、はい、ごめんなさいって言えるタイミングをなくして、はい、まあいっかってなって距離離れていっちゃった人たちとかね。なるほど。そうそう、一番多いのは、はい、別れたいと言えない。あー、片方がそう言えなくて、そう言えない人。まあ、なんでか言ったら、なんで言えないと思う黒姫ちゃん。あれですか、自分から告白して付き合う。あ、そういうのもあるやろね。あ、だけどいろいろ聞かれたくないわけ。あ、なるほど。答えるのがめんどくさいね。なんか私のこと好きじゃないのとか、もう嫌なのとか、どうするのとか言うのも嫌やし、例えば女の人にしても、はい、俺のこともう無理なんか待っとくとかみんな言うのよ。あそういうのが嫌だから言えないとか、あとかわいそうな理由でも、なんか相手に別れるっていうのがかわいそうやから、のらりくらりして自然消滅もあるの。でも自然消滅させる方がかわいそうですけど、うん、そうね。だけどやっぱりそこはね、あ、勇気ないやろね。かわいそうと言いながら、なんかこう言い出した時になんかよう言い出せへんって勇気がないと思う。だから相談に来られた男性の方なんかね、30代の男性の方で、はい、嫁さんが専業主婦ですと、で全く働かないのはいいんですけれど、いつも僕が会社行く時に布団からバイバイって言って見送られると。子供もいませんっていう人がいたのね。でもうね、夫婦生活もないし、ご飯も、まあ、時々おサボりしたりとか、はい、そういうのがあるからもう別れたいと、はい、でも別れたいって言えないんだって。なんでですかって聞いたの私、はい、やっぱりね、かわいそうって言ってた男は。男の人はその人が専業主婦だから、自分が捨てた時に生活できんのちゃうかとか。いや、でも結局その夫婦生活の破綻を招いてる原因って奥さんじゃないですか、うん、そう、そうやね。だから同じこと言うじゃない、はい、そしたらそのきっかけ最初に言わんとあかんやんか、はい、その例えば別れようってこと言われへんのやったら、はい、とりあえず話があるっていうのを切り出しませんかって言って、はい、もう布団で寝てる嫁はんを見て、今晩ちょっと話しようかって言ったら、向こうから何の話ですかって聞いてくれるから、はい、それだけでも言いましょうって、ようようと、次したアドバイスが、はい、手紙書きましょうと。ああ、いいですね、手紙。で寝てる嫁さんの枕元に、いやほんまに手紙書きましょうって、目の前でほんと便箋持ってきて言ってさ、アシスタントの子に言って便箋持ってきて、手紙書きましょうと、はい、書いてください、ペンも渡して、はい、ね、ほんだら書きはったわ。私の言う通りに、私のね、今晩話したいと、もう離婚したいって、もうストレートに、はい、それ奥さん呼んで、うん、それを枕元に置きなさいって言うけど、枕元に王冠があって、どうしたと思う結末。家でしたの、もう家出てる。何も言わず、これも自然消滅よね。でも離婚ってなったらやっぱり書類の問題あるからね。だけどもう何も話し合いなしで、も話し合いしたくありませんってことで、調停申し立てしてくるじゃない、はい、申し立て書が来て、はい、それでなんでやねん、なんでやねんってことで、直接の話し合いなしに、直接話し合いをしたくないっていうことで、調停行った場合は本人同士話さないから、そういう人もいてた。すごいですね、うん、そこまでして、そこまでしてね。だからいろんな、だからまあ結局はね、自然消滅っていうのはどちらかが冷めてるから成り立つと思うよ。そうですね、うん、どちらかがどっちも冷めてるから成り立つのもあると思う。あー、確かに、うん、で片方がね、連絡をくれなくなったケースは2つあるんですけれど、はい、その1つはね、ほんまにあんねんけど、めちゃくちゃ忙しくて
連絡すること忘れたり、でデートをキャンセルしたりのがすごい回数が増えすぎて申し訳なくなって、もうね、もう連絡できへん状態になる人おる、これはね、あのタイミング悪かったよね。なるほど、うん、そういう人の場合はまあしゃあない。じゃあ、まあ、そうですね。でもそこまで大事には思ってなかったってことよね。そうですね、それで、うん、絶対でも手放したくないっていうことでは、仕事とかの方が大事だったと思う。うん、難しいですね。そうだから本当は恋愛がスタートする楽しみも少しあったでしょうけれど、はい、他のこと忙しくて彼女のこと構ってあげられなくて、はい、悪いなと思って連絡をしない人もいる。そうですね、自然消滅になる人もいてるね。であともう一個はね、はい、他に好きな人ができたり他に遊び相手がねできたら、彼女とは別れたくないから、彼氏とかね、はい、彼女彼氏とは別れたくないキープしていつでもまた戻れるように、はい、うん、でもとりあえず そのそっちの方に行けるかどうかみたいなことですよね。そうでこっちが行けたらそっちに乗り換える、でこっちがあかんかったらもうそのままおるっていうところで乗り換えれた場合は自然消滅しよう思ってるんじゃない。悪いそれは。言うの言うの、だから本当にちゃんとね言わずにお別れした2人もおるわけよね。だけど片方は絶対苦しむな。まあ、そうですよね、うん、連絡も取れない、うん、会えない。中にはね、たまにね、はい、なんかいまいちやなとお互い思いながら思ってたんやろね、はい、なんか急に彼の家の鍵も持ってますと、はい、だけど今日朝普通に、はい、今日も一日頑張ってねって毎日会わへんねんけれど、もう2ヶ月会ってませんと。でも2ヶ月間毎日朝は今日も頑張ろうぜとか頑張ろうねって LINE をしてると、はいはい、その LINE をした普通にしたのに、その日から全く一切どっちも返せんの。LINE ないねん、自然消滅して、鍵だけ持ってね。この鍵どうしたらいいと思いますか、言うから、いや別れたかったんですよねって言ったら、眠った子起こさんときましょうって、向こうも鍵返してくれって言ってないから、ね、引っ越ししたか鍵変えたかどっちかやね。そんなんもある。でもまあ、 あのいつも自然消滅する人ってあんまり思いやりはないと思うな。きちっとけじめをつけてないと思う。そうですね、どう思う、黒ちゃんは。なんか多分その恋愛に依存しにくいタイプなのかなっていうのもありますよね。それ以外の仕事とか、はい、友達とか、うん、どっちかっていうと優先順位が多分そっちとかって、うん、そうだろうね、なるんだろうなっていうのも、うん、そういうふうに思うよね。だからいろんな本当にねフェードアウトがあるんだけど、自然消滅っていうかフェードアウトが一番苦しいと思うよ。そうですよね、うん、あのさっきの例みたいにお互いがちょっと2ヶ月ぐらい会わない、はい、だから会おうって向こう言わないの、言ったら言わないと、私も言いませんっていう関係っていうのも冷めてると思うの。そうですね、片方が会いたい会いたいって言ってる場合は、はい、あの両方冷めてると思わない、片方しか冷めてないけれど、はい、ある人なんかね、はい、もうどうしてもね、私は分からないか教えてほしいんですって相談に来た人ってね。何ですか？夫婦よ、ご夫婦で、ね、結構年配の人やったな、40代の43歳かな、私のお誕生日の日に夕方主人が帰ってきたと、はい、で今からお前の誕生日ケーキ買いに行くって言ってね。素敵ですね。素敵、それっきり帰ってこなかったね、3年ちょっと待ってください。でほんまやね。出て行ったっきり3年電話かけても繋がんねんけど出ない。ほんで3年帰ってきてないねん。ほんであの3ヶ月後に弁護士から内容証明来て離婚したい、はい、でもそこでそんなんで離婚なしたくないや、理由が分かれへんけど相手電話取ってくれへんし、弁護士の一方的な、あれから3年経ちました、どういうことなんですかと思いますか。いや結局別れたかったの事実でしょうねって、強い離婚の意思があったっていうふうにまあ解釈されて、もうでもやっぱり話したいのよ、その女の人はね。そうですよね。だから自然消滅っていうのは私はあんまり良くないと思います。と、はい、いうことで、本日の恋愛大学終了したいんですけど、皆さん応援したろか山崎さんをと思ったら、セミコ先生応援してください。ぜひチャンネル登録してください。はい、そういうことで本日の恋愛大学終了します。ありがとうございました。